ルバウト画廊伝説。毎回毎回俺の偽物がいて頭くんだよな。真似したってダメだぜ。実力はお前以上だってことを証明してやるぜ。おいおい、ちょっと見ねえうちにのろくなったんじゃねえのか。お前の目がいかれちまったんだよ、テリさあ、楽しみましょう。子供は子供らしくバスケでもやってろよ。お望みとあれば勝負しましょうか。ギース様、奴が現在の勝者です。あと、この頃なんか明るいじゃねえか。あなたのおかげよ。だからお礼に私のコマンド散歩をお見舞いしてあげる。よーパンツ男、いっそのことすっぽんぽんで戦うか。うっせえぞてめえ。今度こそな、超伝説にタイトル変えてやるぜ。俺は秘伝書に踊らされて戦ってる奴とは違うぜ。何が違うものか。それその目を飢えておる修羅の証じゃ。悪いな、息子さんにあんたが負けるとこ見せちまうな。
テリー君、君こそサウスタウンのヒーローとして恥をかかないようにしたまえ。子供だからって手加減してやんねえぞ。怪我してベソ書いても責任取らねえからな。相変わらず口だけは達者なようだな。緊張感ねえんだよな。調子狂っちまうぜ。せっからしか。そんなことでどうするとね。貴様か。イースサイドマン。胸怪我してんだろ。でも手抜きはしねえぜ。当然だね。行くよ兄さん。バーテンばっかやってると体がなまっちまうぜ。ご心配なく、トレーニングも欠かさずやってます。おてんばもほどほどにしろよ。アンディに逃げられちまうぞ。あら、アンディも強い女の子は大好きよ。たぶんね。ブーフ、かけろ、お前。ファクシュー。タッフ、タッフ。かわいいな。テリー、ゴー。さあ、ここまで勝ち上がってこい。よし、カムバック記念に俺の拳をプレゼントするぜ。じゃあ私のキックをお返ししよう。また何か企んでやがんのか。ああ、お前をぶっ倒すことをね。I'm gonna punch you so bad.
星座をぶん回してんじゃねえよ。なめんなよ、黒焦げになるぜ。来たぜギース、俺がぶっ倒してやるぜ。楽しませてもらうぞ。待ってたぞ。ギース、貴様だけは生かしちゃおけねえ。そのセリフももう聞き飽きたよ。
夕方か。今日のトレーニングは終わりにすっかな。キングオブファイターズまであと少しだ。奴と戦う時はもうすぐだ。何おっかねえ顔してんだ。サウスタウンのヒーローさんよ。頑張ってるね兄さん。アンディ、ジョー、一体どうしたんだい。久しぶりだな。元気だったか。どうしたんだじゃないよ兄さん。しらばっくれても無駄だよ。はっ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 。そうだな、俺たち3人がここに揃うってこと。ま、やることは一つだな。トリオマンズ。タキタ、冗談だよアンディ。すまん。ああ、キングオブファイターズの話聞いてんだろ。ああそう。そしてギースのことも。やつ、ぬけぬけとこの俺をキングオブファイターズにご招待してくださったってわけよ。今じゃこのサウスタウンは昔通りギースの支配下だ。平和そうに見えるこの町がだぜ。それ以前によ、俺はあの野郎にとどめを刺さねえと気が済まねえんだ。兄さん、俺だってジェフの父さんの息子だ。ギースとは差し違えてでも。俺だってジェフ・ボーガードとは何の関係もないが、ついでにギースは仇でも何でもないが、強い奴と戦いてえんだよ。ジョー、お前本当にシリアスになれねえやつだな。ほら、アンディが睨んでるぞ。え、あ、アンディちゃんったら怖いわ。いい加減にしろよジョー。まあまあやめろって二人とも。とにかくな、今日のところはさっさと帰ってゆっくり話でもしようぜな。兄さん、兄さんはジョーに甘すぎるよ。お前が細かいことでいちいち怒りすぎるんだよ。カルシウム足りねえんじゃねえか。あ、ほらほら、そこ魚の骨が落ちてるぞ。食っとけアンディ。ジョー、いやいや、また怒ってる。だからそれ、もう手に負えねえよ。なんで俺がこいつらのおもりしなきゃいけねえんだよ。まったく、もう気が抜けちまうぜ。もそんなこと構っていられない。奴をギースを倒すまでは残された時間はわずかしかないんだ。ねえ、今度の休みショッピングに付き合ってほしいの。そしたら帰りに美味しいもの食べて、たまにはいいじゃないね、アンディ。まあいい、すまない。なんとなくパオパオカフェに来てしまったけど、あまり目立ちたくはないな。早めに引き上げよう。あの、アンディ・ボガード？ブルーマリー。やっぱり元気だった。今日は一人なの？テリーやマイさんは？
あ、いや、その…言いたくないのならいいの。私はいつも一人よ。でもここに来ればまたあなたたちに会えるような気がして。あなたほどの腕なら心配いらないと思いますが、この町はどこにいても危険と隣り合わせです。気をつけてください。どういう意味？そのうち兄さんやジョーにも会えますよ、きっと。じゃあ俺はこれで。あ、キスが。アンディ大丈夫？一体どうしたの？さあ立てる、私に捕まって。アンディ、どうしてまた一人でどっか行っちゃうの？ひどいじゃない。私はお邪魔のようね。修羅場ごめんだわ。じゃあね。ま、マイ、誤解だよ。落ち着けよ、落ち着けってば。ね。ひどいわ、アンディのバカ。うわっ、うわっ、マイ、やめろ。うわっ、そこは、バカバカ。気が遠くなる。助けてくれ。ひょっとしてマイは最強かもな。父さん、見ててくれ。絶対この手で倒してみせるよ。強くなったな。作り完了っと。俺ってばどうしてこう手際がいいんだろうな。試合もちゃんとこなしたし、ま、明日からの試合はフォアジャイガーなんとかしてくれったろ。タイトル戦3つも控えたろって。俺がどうしたよ。ちゃっとせえな。自分の立場と俺の気持ちも考えてくれだ。はっ。じゃあフォア、お前が試合に出りゃいいじゃねえか。とにかく俺はサウスタウンに行くの。行くったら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 行くんだ。というわけで、あとは任したぜ、フォア。やってきました、はるばるとっくらね。おい、じゃあ東様のお出ましだぞ。サインは先着10名様まで。かわいこちゃんは優先で引き受けるぞ。で、誰もいねえとはどういうことだ。あ、舞ちゃん。よほアンディが。何？アンディが？くそ、どこのどいつか知らねえが、この俺様の大親友アンディ・ボガードを亡き者にすると。アンディよ、お前の仇は俺がきっと討つ。そしてマイちゃんのことは引き受けた。さあマイちゃん、俺の胸で泣いても。ありがとうジョー、もう大丈夫よ。チェ、胸に飛び込んできてくれてもいいと。何か言った？いや、別に。ああ、それよりあいつ一人で行っちまったんだな。相変わらずだぜ。ねえジョー、どうしてアンディは一人で戦おうとするの？私のことは置き去りにして。それだけ大切に思ってんだよ。でも私追いかけてく。怒られてもいい、一緒にいたいんだもん。そう言うと思ったぜ。さて、目指すはサウスタウン。アンディがいねえ間、寂しくなったらいつでも言ってくれよ。なんだったら添い入れも。何よその手つき、エッチ。あら、
なんでこうなの？おっしゃ、待ってろよ、今行くぜ。おう、ジョー東、貴様が来たか。ファイナルラウンド、ファイト。お父さんをしっかり応援してくれよ。ここで見てるね、頑張って。あなた、いくらカーニバルのイベントとは言っても危ないわ、気をつけて。心配いらないさ、ただの練習試合だ、軽く流して帰ってくるよ。お父さんやった、ジュニアが応援してくれたおかげだ。あなた本当はカムバックしたいんじゃ。今日はもう疲れた、帰ろう。あの頃の私はどこか抜け殻のようだった。家族との平和な暮らしに幸せを感じつつも、心のどこかでは戦いを求めていた。はっ、お前は修羅となったか。お主もまた戦いに身を投じ、戦いなくしては生きていけぬのか。違う、私は家族を守るために。その時の血のたぎりが忘れられず、再びこの地へ来たのであろうが、意識せずとも秘伝書に呼ばれし者なのだ。お主もな。違う。違わぬ。そのことお主もじきにわかるであろう。この手は血にまみれているというのか。戦いは破壊するだけじゃない、その中から生まれるものだってある。友情やより強い絆が生まれることだって。そうだ、戦いをただの戦いで終わらしちゃいけない。私を黙って送り出してくれたエミリア、待っていてくれるジュニアのためにも、一つ一つのバトルの中で何かを得なきゃいけないんだ。それをジュニアに伝えるまで私は戦い抜く。ギース、貴様に10カウントを数えに来てやったぜ。ブランコバッシュ、この男使えるな。ファイナルラウンド、ファイト。Oh, my God.
ね、テリーがしっかりしてくれないからいつもアンディが一人でどっか行っちゃって私が取り残されちゃうわけ。いい？サウスタウンのことはテリーがいれば大丈夫ってアンディが思ってくれれば彼だってずっと日本にいられるでしょ。まあ一理あるな。分かってるなら何とかしてよ。もういつだって見てるだけなんだから。おいおい、八つ当たりやめてくれよな。マイ、八つ当たりじゃないわよ。ギースでも誰でもさっさと倒しちゃってアンディを返してちょうだい。そんなに離れたくなきゃさ、首にロープでもつけとけばいいじゃねえかよ。なんですって、何よそれ。おお、おっかね、女のヒステリーは。ああ、よせよマイ、そのセンスを胸にしまえっての。おニューのセンスだからきっと痛いわよ。マイテリーさんもマイさんも落ち着いてください。さあ座って座って、せっかくパオパオカフェに来たんですから少しは雰囲気を楽しんでくださいよ。そうだよな、ボブの言う通りだぜ。もうどうしてこうのんきな人ばっかりなの。カホーは寝て待てって言うじゃないですか。はい、どうぞ、新しいメニューのカクテルです。あ、喉が渇いてたのよ、ありがとう。おお、これ結構強いんですよ、そんな一気に飲んじゃ。 うるさいわね、どんだけ飲もうと私の勝手でしょ。そっちもちょうだい。あ、俺の。もう知らねえや、もう俺知らねえ。早いとこトンズラした方が良さそうだ。何、逃げるの。そうはイカスミスパゲッティ痛い、何言ってんだ、痛い。ちょっとやめろって、髪の毛引っ張んなよ。いいじゃないの、ヘルモンじゃないし。あら、目が回る、天井が回ってるわ。テリーどうして3人もいるの。あー、わかった、アンディが化けてるんでしょ。今流行りのコスプレね。でも背まで伸びたのね。ボブ、こいつなんとかしてくれよ。知りません。アンディのやつ本当にこいつを危険な目に遭わせたくないから一人で来たのかな。ただ単に手間がかかるから逃げてきたのかもしれねえな。なんですって、もう一度言ってごらん。あわあわ、勘弁してくれよ。私に倒される時が来たわよ。ここまで来たことを後悔させてくれるわ。ラウンド2ファイト。いらっしゃいませ。あ、ジョーさん。よし、ケーキはどうだい。ぼちぼちでんなって言うんでしたっけ。あ、ところでよ、出るんだろ。何にですか。とぼけんなよ。ここ 2,3 日のリチャードの様子見てりゃ誰でもわからん。もう心配で心配でしょうがねえって顔してやがるぜ。キングオブファイターズですね。確かに悪名高いギース・ハワードと戦うのはかなり危険なことと思いますが。パーガー、
ヒースの野郎とやる前に世界エリスギルの格闘家を相手にしなきゃいけねえんだよ。お前の足技だってかなわねえようなやつだっている。なるほど。例えば、そうだな、例えば、こら、ドン、ジェイ、走るんじゃない、危ないぞ。あ、そうそう、韓国のって、あれ、こりゃ偶然。よ、キム、ジョー君、久しぶりだな。ボブ、お前の師匠リチャードのライバルだったんだぜ。会ったことあるだろ。こんにちは、キムさん。あなたもキングオブファイターズに出られるんですか？ああ、私も参加させてもらおうと思っている。いずれ君とも対戦するかもしれないね。はい、楽しみです。ぜひお手合わせお願いします。ナナ、足技対決の前哨戦でよ、足の指でじゃんけんしてみてくれよ。な、何を言っているんだジョー君。オーケー、やりましょう。私いつも裸足ですから、足指の器用さには自信あります。バブ君。わお、わかりました。勝負は大会で頑張りましょう。私は世界の人々にカポエラの強さを知ってもらえれば幸せです。そのためにも負けられませんね。今からワクワクします。よっしゃ、俺もやるぜ。ああ、大会で必ず会おう。もう逃げられません。あなたを倒しに来ました。どれほどの腕か試してやるわ。ラウンド2ファイト。ゲイケン、天気だ、洗濯日和だぜ。キングオブファイターズが始まったらのんびり洗濯してるところじゃねえからな。今のうちに思いっきりやっとかなきゃな。ん？風が出てきやがった。シーツが飛ばされないようにしとかなきゃ。うわー、言ってるそばから飛んでいっちまいやがった。そう、せっかく洗ったのによ。ああ、下の路地に落っこちてら、しょうがねえ、取ってくるか。泥だらけだ。おまけになんだこの鳥の足跡は。どこのドイツだ。俺のシーツの上で鳥なんぞ跳ね回らせやがったのは。落ちてきたシーツの方が悪いんだぜベイビー。ザーク、何やってんだお前。やっぱりお前か。目にしみるくらい真っ白にシーツ洗うやつはお前だけしかいねえと思ってたからな。ご挨拶だな、鳥の足跡まみれにしやがって。だからシーツが落ちてきたからだって言ってるだろうが。口の減らねえやつだぜ。相変わらず売れねえ三流のダンサーやってんのか。バカ言うなよ。ほら今じゃ名の知れた売れっ子ダンサーだぜ。お前こそキースの腰巾着だろうが。うるせえ、裏切り者の言葉なんぞ聞きたかねえ。ちょうどいい、お前もキングオブファイターズに出るんだろ。決着はそこでつけようじゃねえか。面白い。俺のリズムでお前の物欲しさなんかキリキリ前させやで。できるもんならやってみな。お前もギースの腰巾着なんだろ。だったらこの大会で開かれたホストの理由を知ってるんじゃねえのか。へいへいへい。本当の理由なんてね、
ギース様の利益になるから開かれるだけだ。深読みしすぎだぜ。ガードが固いこったな。ま、いずれ戦う時には分かるだろう。お前これまで負けんなよ。じゃあばよ、行くぜ。ピッチャー、次から次へと集まってきやがる。キングオブファイターズという餌に釣られてな。影のご登場もそろそろだ。さっさと闇に消えてもらうぜ、影よ。ギース様からの命令でな、貴様を生かしちゃおけねえんだよ。ベリーワクワクしますね。チーズやね、オイラにもちっと分けてくれっとね。ああ、もう変な英語で喋らないで。返事する前にチーズだって食べちゃってるし。あ、しまった、申し訳なか、気がついたら全部食べてしもうた、すまんことしたとね。いいわよ今さら。ねえ、あなたも大会に出るの？もちろんじゃけ、そのために2週間も休み取ったとよ。オイラみたいに優秀な刑事が2週間も休むと香港警察も大ピンチだい。早いとこ試合を終わらせて戻らないいかんとね。そしてあの憎き山崎のアホタレも参加しとるかもしれんと、オイラにとっちゃ一石二鳥たい。大会に優勝した上に山崎も逮捕できるっちゅう、ほんまこそおいしい大会じゃ。ゆ夢見がちな人ね。ねえ、何度も聞くけど、あなた本当に刑事さん？あ、なんですたいその目は。なんでオイラのこと疑っとるね。こげに刑事らしい刑事他探してもなかなかおらんとよ。キングオブファイターズっちゅう大会も自分の優勝よか仕事を優先、山崎の逮捕に全力を尽くしとるけん。その山崎だってあなたが取り逃がしたからの話になってるんじゃないの？痛いところをついてくるとね。白人の姉ちゃんは飽きればっておっかないけね。オイラやっぱりブレンダがよか。もう何なのよ、そんなことじゃいつまでたっても山崎逮捕なんて無理よ。いやー、怒らしてしまったと。あなたがデリカシーなさすぎなのよ。大会じゃ手加減しないからそのつもりでね。はあ、姉ちゃんモテるとね、そりゃ楽しみやね。ヘリやジョーたちももちろんベロし、こりゃオイラもうかうかしとれんね。怪しかビルやね、悪の匂いばプンプンしよるばい。あのポリスか。ファイナルラウンド、ファイト。
おとなしく逮捕されるとね。こんさい奴が現れやがって、ひとまず身を隠すか。あんな薄のろデカに追い詰められるとは情けねえな。貴様も焼きが回ったか。何の用だ、この俺に秘伝書をプレゼントする気でもなったのか。かせてめえなんざギース様や俺の前じゃ虫けら同然だ。でけえ面すんな。何よ貴様。おっと今日はてめえをやりに来たんじゃねえんだ。パーティーのお誘いだ。キングオブファイターズっていうな。キングオブファイターズ、せいぜい頑張って秘伝書でも何でも手に入れる夢を見るんだな。おっと、しつけえやつのお出ましだ。俺は退散するぜ。やばとうとう追い詰めただよ。もう逃げられん、ボテクリこかしてる。おまけにキングオブファイターズやと。お前もやっぱり出るかと。そういうわけだ。じゃあ大会で会おう。なんかこら待ちんしゃい。あらこらギースのバカめ、わざわざこの俺に秘伝書はもちろんサウスタウンまで献上してくれると。もうすぐこの夜景も俺のもんだ。プレゼントの礼にビリーガン、そしてギースハワード、貴様らの息の根は俺が止めてやる。来たぜ来たぜ来たぜ、覚悟しやがれギース。うん、ネズミめ。ラウンド2ファイト。ケイユーケン。修羅の根源、神の秘伝書め、天に暗黒の雲まで呼び寄せおったか。しかし今や秘伝書はギースの手中にある。迂闊に手出しはでき、そしてまた導かれし修羅の者どもがこの町に続々と集まりつつある。
まさに暗雲が立ち込めておる。早く秘伝書を抹消せねばなるまい。私を倒せば秘伝書もこの町もその手に入る。私を倒すことができたらの話だがな。町などいらぬ。わしは修羅となり果てた者を借り、その根源である秘伝書を抹消することのみが目的になる。ギース・ハワードめ、戦いに取り憑かれた者どもを集めて何を企んでおるのか。皮肉なことじゃが、修羅を借りその元凶を消す使命を持つわしが、目的のために自ら修羅どもに混じり、共に同じところを目指すことになろうとは。しかしあの男ども、帽子の男やトランクスの男も必ずや現れるであろう。ギース・ハワードめ、自分の首を絞めるような真似を何故にするのか。やはりわしも関わらねばならぬようだな。秘伝書を抹消するまで我が戦いは終わらぬ。ここに寄っても邪気を感じるわい。来たか、望月総閣。ラウンド2ファイト。脇見式風景用意だぞ。脇見式風景用意だぞ。脇見式風景ない。サスタン、明るくて開放的で、でもどこか寂しげな街。私はこの街が好きだわ。何、大道芸？ヘイ、今日は超昼のダザダークキング様のステップがタダで見られるチャンスだぜ。オッケーピーチャー、いつものから行くぜ。ダンス、あら、喧嘩が始まっちゃったわ。なんでこの辺りの不良か。俺っていうのもちょっとボディをシェイプアップしなくちゃな。相手してもやってもいいけど、俺のスピードについてくれるのか。ベイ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 、早い。ただのダンサーじゃなさそうね。キー、おとといってやがれ。この俺とたわめ荒れるスピードの持ち主はテリーぐらいしかいねえんだよ。テリーってやつはすごいんだぞ。テリー、テリーですって。ちょっとあなた、今テリーって言ったわよね。テリーがどこにいるか知らない？わお、なんだよ急に。あんた誰？ごめんなさい、怪しいものじゃないわ。
ペリーを探しているの。俺もここに戻ってきたばっかでさ、やつには会ってねえのよ。なんでもキング・オブ・ファイターズっていう風でっかい格闘技の大会が開かれるって話でさ、そいつに参加しようと思って俺は来たんだよ。キング・オブ・ファイターズか。ペリーも必ず大会にエントリーしてくれるだろうから待ってりゃ会えるんじゃねえの。ありがとう、あなたのダンス素敵だったわ。今度はぜひ私と踊ってちょうだい、キングオブファイターズでね。ってことはあんたも出るのかい。やめといた方がいいぜ。ベベベベ、あー、行っちまった。今の人も生き生きしてて、この街の人はみんな輝いているわ。私やっぱりこの街に来てよかった。そしてとびっきり輝いている男たち、デリー、ジョー、アンディ、あなたたちと会うために私も戦うわ。はい、キースさん、もう見逃してあげないから。貴様には私を倒すことはできん。ラウンド2ファイト。こんにちは。やっぱりここにいたのか。サウスタウンに来たら必ずパオパオカフェに寄れとジョー君から言われていたのでね。探す手間が省けたよ、テリー君。キム、ずいぶん久しぶりだな。お、後ろの坊や二人はご自慢の息子君たちだな。あ、キムそっくりじゃん。ドン、ジェイ、ご挨拶しなさい。こんにちは。あ、テリーさんだ。テリお兄さんサインちょうだい。こら、二人ともやめなさい。まあいいじゃねえかよ。さあどこにサインしてやろうか。うん、ここか。こちゃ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 。くせぐったいよ。あ、すごいな。僕も遊んで。まったく、大きな息子が一人増えたみたいだな。まあ今回は子供たちに実際の試合をできるだけ多く見せて、いろいろ学ばせるのが目的だから、大会にテリー君のような素晴らしい格闘家が参加してくれるのはとてもありがたいのだが。ほーら、肩車だぞ。高いだろ、怖くないか。平気平気。しかしあまりにもリラックスしているテリー君の様子を見ていると、何か覚悟を決めた後のようで不安なものがあるな。ああ、ドン、ジェイ、あまりはしゃいでテリー君を困らせるんじゃないぞ。はい、お父さん。さあもう帰るぞ。テリーお兄さん、また遊んでね。ありがとう、またね。テリー君、キングオブファイターズはお互いベストを尽くそう。私も息子たちのために戦う。ああ、俺も今度こそやつを。では大会で会おう。テリーお兄さんかっこよかったな。でもお父さんはもっとかっこいいよ。だって僕のお父さんだもん。僕らのお父さんだよ。兄ちゃんだけのものじゃないんだから。
よし、二人とも明日からはしっかり試合を見ていろいろ勉強するんだぞ。お父さんもテリーお兄さんもきっと頑張るからな。よし、本番のスタートだ。貴様も所詮偽善者なのではないのか。ラウンド2ファイト。またしてもチョンシュ本来の体が抵抗。早く秘伝書を手に入れなくては。弟よ、この体を支配できなくなるのももはや時間の問題。現世に完全な復活を遂げるためにも何としても取り返さねば。我々が2200年間守ってきた秘伝書、それさえあれば。ギース・ハワードめ、キングオブファイターズなどという茶番を用意したらしいが、一体何を企んでいる。大丈夫です。どんな小細工をしようとも我々の帝王権の敵ではありません。あ、兄上、あれを。あれは山崎。愚かなやつ、まだ権力を欲して秘伝書の周りをうろついているらしい。兄上、わかってる。あの男に秘伝書を取り返させれば、我々は手を煩わすことなく現世に復活することができる。まだ利用できそうですね。弟よ、早速山崎のところへ行け。行って再び奴を操り、ギース・ハワードを倒すのだ。そして秘伝書を取り戻し、我々の2000年の悲願、完全なる復活を果たすのだ。その時が待ち遠しいですね。私が来るのを待っていたのですね。倒されるのはあなたなのに。なかなかやるではないか、陣の子孫よ。ラウンド2ファイト。Go!
のようですね。久しぶりだな、山崎。誰だ？キングオブファイターズに出るのだな。お前はジンチョンで、てめえ、あの時は俺のことを利用することだけしやがって、その後は見捨てやがったくせに、どの面下げて現れて。まあそう、生きり立つな。どうだ山崎、秘伝書を手に入れたいのだろ。そしてこの町もな、協力してやらないこともないぞ。うるせえ、てめえらは信用できねえ。お前の口から信用などという言葉が出るとはね。これは取引だ山崎。お前がギースを倒すのに協力しよう。そしてこの町と秘伝書はくれてやる。確か財宝のありかが記されているのだったな。そんなものは我々には必要ない。お前が財宝を手に入れた後、秘伝書を我らに返せばそれでよいのだ。もともとあれは我がジン一族のもの。それがなぜギースごときただの成り上がりの手にあるのだ。あれの本当の価値を知り、最も有効に活用できるのは我々ジン一族だけなのだ。嘘じゃねえんだろうな。そんなことするメリットが我々にはない。お前にとっても悪い条件ではないと思うが。よし、ただし少しでもおかしな素振りを見せやがったら、その場で商談決裂だ。分かったな。よかろう。ではお前の活躍を期待している。兄は見事に餌に食らいつきましたね。あとは奴が働いてくれる。我々は見物していればいい。ギースハワード、自らが仕掛けたキングオブファイターズで命を落とすとはな、愚かな奴よ。所詮凡人はその程度、我々の敵ではないわ。さあ、幕は上がりました。あとは完全復活というフィナーレに向かうだけです。ふん、弱い陶器だ。大したことないな。生意気なセリフが二度と言えんようにしてくれるわ。ファイナルラウンド。ファイナルラウンド。
相変わらずこの通りはすごい車だぜ。まあ、でもサンサンらしくていいよな。やっぱ美しいよな、ピーちゃん。あれれれれれれ、ピーちゃん、ピーちゃんどうか。いけねえ、ピーちゃん降り落としちまったよ。ピーちゃん、あんな車道の真ん中に。ダメだよピーちゃん、ピーちゃん動くんじゃない。ちょっと押してくれ。ちょっとそこで車止まりなさい。止まらないとこうよ。あら、あなた確かピーちゃん。よかった無事で。お、あんた知らないまい。やっぱり大きいひよこさんのご登場ね。ダメじゃない、こんなに可愛い子を危ない目に遭わせちゃ。ちー、まあとりあえずピーちゃんの命の恩人だ。では言うぜ、サンキュー。ベベベベベベベ。それにしてもあなたなんでこの町に戻ってきたの。他じゃお金稼げないんでしょ。答えはノー。俺はこの町じゃなくてもういねえんだよ。他じゃ俺のリズムについてくれるやつなんていねえんだ。だから戻ったんだよ。ふーん、じゃあ大会に出るためじゃないの。大会？キングオブファイターズ。キングオブファイターズって、わお、そいつはいい。熱いバトルと賞金、おまけに全世界に俺のステップをアピールするチャンスだよ、ピッチャー。行くわ。またね、大きなひよこさん。キングオブファイターズか、たまねな、ピーちゃん。わお、しまった。さっきマイが燃やした車の始末つけに来やがった、このままじゃ俺が舞台箱入りだ。早いとこどんざら決め込むとするか。行こうぜ、ピーちゃん。ウィッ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 。来たからにゃ、もうあんたもおしまいだぜ。貴様がここまでやるとはな。ファイナルラウンド。ファイターズの様子はどう？は、特に問題なく進行しています。今日あたりブロック決勝が行われている頃です。無鉄砲な男が乗り込んできたぞ。どうやらさらに勝ち進んだようだな。ヒーローのお出まきだ。ギース、
とうとう追い詰めたぜ。てめえ、誰の許しを得てここまで上がってきた。許しだと？うるせえぞ、ザコは引っ込んでろ。なんだと？ザコかどうか面白い。やめろビリーよ。しかしギース様。ガマはサウスタウンのヒーロー殿はこの私と戦いたがっているようだ。忘れたのか、過去に受けた屈辱をもう一度地べたに這いつくばりたいようだな、テリー・ボガード。言うことはそれだけかギース。貴様がこの世に生きている限り血がたぎって収まらねえんだよ。今日という今日は貴様の最後だ。俺がとどめを刺してやる。やってみろよ。てめえごときにはギース様はおろか、この俺だって倒せねえや。たとえ口先だけだって秘伝書すべて手に入れたギース様に勝とうだなんて、おこがましいにも程があるぜ。その秘伝書のせいで親父は、貴様、それは貴様のもんじゃねえ。返しやがれ。下がっていろビーよ。この愚かな男に身の程を分からせてやる。来るがいい、テリー・ボガード。望むところよ。どうしたのだ、もう降参か。やっぱりお前はそうやって地に伏しているのがお似合いだよ。そろそろとどめだ。まだだ、まだ終わっちゃいねえ。しぶといやつ、そんなにも死にたいか。よかろう、望み通り息の根を止めてやろう。ギース様、今はまだ戦う時じゃありません。さあこちらへ。しくしょう、逃げんのか、汚ねえぞ。頭部はお預けだ、テリーボガ。また会う時を楽しみにしているよ。その時こそお前が消える時だ。ハハハハハ。ウォームアップは済んだ、影よ、覚悟は良いな。ギース、ラウンド2ファイト。俺もかっこよかっただろ。 OK ということで、テリーの声をやり続けて早何年目でしょうか。年数は数えてませんが、実はずっとテリーの声をやってます、劇団新幹線の橋本聡です。また劇団の方の舞台も皆さん見に来てください。それじゃまたお会いする日まで、さよなら。もっと修行を積んで次はきっと勝ってみせるよ兄さん。しかし前にはどうやっても一生勝てそうもないな。はあ。アンディ・ボガードと同じく女に弱い難波圭一でした。超伝説か。くぅ、いい響きだぜ。次の主役はこの俺だ。というわけで、おとぼけ野郎城東は檜山信之でした。目標はキックボクシングのチャンプだ。見ててくれよ。ブランコ役のコングです。ほんと家族っていいですね。私もこの場を借りてパパママありがとう。
日本一のお嫁さん目指して頑張ろうっと。アンディ大好き。私もアンディみたいな彼氏が欲しいよ。ちなみに前役の小木あこやでした。皆さんもぜひパオパオカフェ2号店に遊びに来てくださいね。ボブ・ウィルソン役の森川俊之です。飲みすぎ食べすぎには注意してくださいね。あ、そうだ、人間ドック定期的に入るといいらしいですよ。へいへい、そこのやつシャツが汚れてるぜ、洗濯してやるぜ。ビリーカーン役の山西敦史です。言葉小町というところでお芝居をやっております、素顔はですね、もっとなんというかこう、一言ではなかなか言いにくい、また来週。日本のみんな、オイラー宛てのファンレター待っとるけんね。本風役の森川俊之です。誰だ博多弁のジャッキーチェンというやつは。俺のもんだ、何もかも俺のもんだ。山崎役の石井浩二でした。わしの戦いは終わってはおらぬ。望月役の石井浩二です。とっくの昔に戦いが終わったと思ったらまた始まったようですね。嬉しいような大変なような複雑な心境です。ブルーマリーのグラスを一緒に傾ける人募集中なんてね。くー、こんなかっこよく一度は行ってみたいですよね。ブルーマリー役生駒晴美でした。またみんなと戦えることを楽しみにしている。キムカッパンの声をやっております、劇団新幹線の橋本聡です。テリーに比べてこっちの方が地声は近いんじゃないかなと思いますが、キムのような渋い男になりたいなと思ってます。それでは皆さん、さよなら。特技はお手玉、どなたが勝負しませんか。我らの兄弟喧嘩見ていただけたかな。の仁兄弟は、お手玉苦手です。兄弟喧嘩いつも負けておりました。の山口カッペでお送りいたしました。いたしました。というわけでね、子供役もやってますからね、楽しんでください。みんな新しいキャラ楽しんでちょうだいね。僕も楽しむからね。ベイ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 ダンクキングコング、ほら。ひとまずさらばだ諸君、ギースアワード役コングクワタだ。ちょっと留守にするがちゃんと技と歯を磨いている。
冷たい